皆さんこんにちは、ワンネルニュースです。プロ野球スピリッツ2015続きをプレイしていきたいと思います。前回ドラゴンズの3連戦を終えて、今日1日休養ですね、入りさせていただいてからの6連戦ということになります。その初戦はヤクルト、スワローズ、ピッチャー小川と内海の投げ合いという試合からお届けしていきたいと思います。小川ストレート150キロですね、キレコントロールともに B と、変化球はカットボール、フォーク、ドロップカーブ、ごめんなさいスローカーブですねに、サークルチェンジと、あとツーシーム、スライダー、スプリットということで、まあ、変化球も結構多彩に持ってますね。さあそんな小川との対戦で由伸は3番スタメンと、今日の先発マスクは小林が被っていて、阿部は4番ファーストです。両軍のオーダーはこんな感じになってます。早速始めていきましょう。余談になるんですけど、この実況はですね、5月の15日かな16日かな、まあ、いずれにしてもそのすごい遅い時間というか早い時間というか、日が変わったあと2時間3時間経ったあたりの2時3時ぐらいに今プレイしてるんですけど、すごく目が覚めてるんですよね。期待していただいていいと。東京ヤクルトスワローズ対読売ジャイアンツの15回、まず1回の表、ジャイアンツの方は1点先制しています。高橋由伸はバッターボックスはワンアウトランナーなしでの場面ですね。前回のゲームでは無安打に終わっています。ホームラン誰かがきっと打ってますね。この回から先制点を許す形となっています。小宮山さん、いきなり失点を許し不安の残るスタートとなってしまいました。まあ、ピッチャーの立ち上がりは精神的にも不安定なこと多いですから。そうですよね、ここからはきっちりと抑えたい。これは高めに抜けたようなストレート。これが3球目。これはフォークボールかな、スプリットではなさそう。外れていきます。2円2になりました。これが5球目。これもカーブですね。アウトコース外れます。3ボール2ストライクです。うわー、スライダー外から入ってきました。見逃し三振。そしてこのヤクルト1番の山田、結構ホームラン打ってるんですね。1回の裏、これからスワローズの攻撃が始まります。山田がホームラン31本打ってますからね。今シーズンここまでホームランは31本、現在のホームラン数はリーグ3位となっています。先頭バッターとしての外れ、これは両軍点を取り合ってますけど、1点ビハインドの場面、3回の表、高橋由伸の第2打席目というところで、ワンアウトランナー L1 塁。打席には高橋が入っています。ここはチャンスに強いバッターに回ってしまいましたね。さあワンアウトになりましたが、まずはカットボールからランナーが残っています。球は、まあ、ここも先ほど同様にしっかり抑えてくれれば大丈夫ですね。なるほど、そうですね、スライダーかな。ここはゲッツーを取りたい場面ですね。サークルチェンジを投げて2ボール1ストライクからの第4球目、これは完全なボール球。次もスライダーでいいかもしれませんね。なるほど、もう1回インローに持ってきました。さあ小宮山さん、これでフルカウントになってしまいました。どうだ、これは落ちるか、落ちないね。打っていった、面白い当たりになった。センターフライ掴んでアウト。センターちょっと前目に出てましたね。ただジャイアンツの方は逆転したものの、さらに4回の裏に再逆転を許してます。打順は3番高橋、先ほどの打席はセンターフライに倒れています。まずはワンアウトを取っています。どうだ、これは打ちました、入るな、追いかける、ぐんぐん打球が出ている、よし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 、入った、ホームラン、ストレートですね。ソロホームランが出ました。これがチーム3本目のホームラン。低めのボール、しっかり引っ張られた打球はファンの悲鳴の中スタンドに入ってしまいました。ここで一発を浴びてしまいました。ライトスタンドに運ばれてしまいました。ホームランです。タイミングが合ってましたからね。これで1点差に変わっています。ストレート、
あわや場外かというあたりでした。さらにジャイアンツが再逆転。あ、ごめんなさい、さっきのはスライダーですね。ストレートかなと思って打ったんですけど、まあ、確かにストレートにしては遅かったかもしれないボールが。さあピッチャー変わってます、七条ですね。ストレートは147キロにスライダー、チェンジアップにスラーブが持ち球で、ツーシーム、フォーク、スローカーブも持ってますね。先ほどホームラン打ってるので、まあ、ちょっとね気持ちは楽ですけど、もう1本ヒット打っておきましょう。初球ボール、2球続けてきたスライダーの次は打ちました。これもスライダーかな、わずかに右に切れました。カーブですね。膝元への変化球、タイミングが合わず、2ストライク2ボールと追い込んでいます。これは落ちないね。弾き返した打球はライトへ、最後はライトフライ掴んで3アウトです。試合は動かないかな。9対7、ジャイアンツ2点リードのまま、おそらく由伸これ最後の打席になるでしょう。打席には3番バッター高橋バーネット、今日はホームランを放っています。バーネット、まずは先頭バッターを打ち取っています。151キロのストレートから入ってきた。やっぱり速いですね。あ、これは完全に力負け。これもストレートですね。打球はフライになっています。取って2アウトです。ランナーありません。156キロのストレートか、まあ、試合終了。ヤクルトスワローズ痛い敗戦となってしまいました。小宮山さん、今日は4打数の1安打ですね。まあ、ホームラン1本なんで評価がすごく下がるっていうことはないと思うんですが、あ、5打数か、5打数1安打ホームランか。マジックは33まで減らしましたね。さて第2戦は成瀬と沢村という一戦ですね。成瀬はホックル持ってますからね。今日のジャイアンツの先発マスクは阿部です。よく晴れた天気になりました。神宮球場です。セリーグ公式戦、真中監督に似てるな。読売ジャイアンツの16回戦です。さてと1回の表ジャイアンツの攻撃、2アウトランナーなしで高橋由伸の第1打席。昨日のゲームは見事なホームランを放ちました。2アウトになっています。マウンド上成瀬、そしてキャッチャーは中村。このバッテリーをジャイアンツ打線がどう攻略していくか。まずは140キロのストレート、アウトコースボール。まあ、ここはバッター狙い撃ちしてきますから、甘いと大怪我の可能性がありますね。なるほど、さあどうくるか。スライダーは外れてますけど、
改めてお聞きします。曲がりは結構鋭いですね。高橋、どういうバッティングをしてくるバッターなんでしょう。まあそうですね、状況にもよりますが、基本的には早打ちはせず見ていくタイプで、ボールを強く叩こうとする意識が強いバッターですね。なるほど、ミートできませんでした。うわー、このスライダーは3アウトチェンジ、打てないな。1回の裏バッターは山田、31本打ってるヤクルトの1番山田。これから1回の裏に移ります。打ちました、センターだけ伸びる。ここは打ち上げています。長野抑えては、ジャイアンツが2点先制して3回の表、ツーアウトランナーなしで高橋由伸の第2打席と。バッターボックスには3番高橋、ツーアウトランナーありません。サークルチェンジから入ってきました、ね、最初は変化球できました。これはストレート高めに決まりました。次は厳しいところでストライクを取らないといけませんね。なるほど、さあ何を選択してくるか。スライダーは外れて2ボール1ストライクから、うわー、打ちました。これはどうか。これは内野安打。2アウトランナー1塁。ちょっとしょうもない当たりですけど、まあ、ヒット1本でも打っとけば後々気持ち楽ですからね。3番バッター高橋、まあ、さっきはストレートを打たれましたから、まあ、打たれたっていうような感覚も多分なるせもないし、西野も打ったっていう感覚はないですよね。これこそ打ったって当たりで、これストレートが進んでいくんですね。ソロホームランが出ました。これがチーム2本目のホームラン。真ん中に入ってしまった変化球、しっかりと変化球だったんだ。でもすっぽ抜けてるんで、ほとんど変化しないまま追加点を許します。4対0。いやライトスタンドに運ばれてしまいました。ホームランです。タイミングが合ってましたからね。点が入りました。リードを広げられています。完全な失投です。バッターボックスは3番高橋。ピッチャーが成瀬から石山に変わってます。まあ、5失点なんで、まあ変えられるタイミングといえば変えられるタイミングですね。石山はストレートが149キロ、結構速いボール持ってますね。変化球としてはシュート、カーブ、フォーク、落ちるスライダー持ってます。また失投きましたね。手が滑ったでしょうか。130キロのストレート。ただこれはストライクゾーンに入ってこないし。これが2球目。低めは外れました。ボール先行です。これで3ボールになりましたね。低めの変化球は決まりません。スライダーに球続けて大きく外れてます。ファウルになります。147キロのストレート。フルカウントになっています。三振です。由伸はもう退いてますので、このまま試合終了。4打数2安打と。残念ながらヤクルトスワローズ敗れてしまいました。日産両チーム、これでまたマジックが32に行ってます。オリックスもマジック36ですね。さあヤクルトとの第3戦は杉浦、ストレート145キロ、スプリット、スライダー、カーブに落ちるスライダー持ってますね。
このヤクルトとの3連戦、初戦2戦目とホームラン打ってますけど、この第3戦もホームラン打って、当初のノーマルの強さ、デフォルトの強さ、コンピューターの強さ、球速でやってた時はもう三冠王確実な勢いだったんですけど、ちょっと難易度を上げてからは、打率は3割切る。ギリギリ3割。まあ、この辺りをうろちょろしてまして、打点に関してはもう完全にエルドレッドに抜かれてます。ただホームランはまだ1位なので、なんとかね、この高橋由伸、僕の大好きな高橋由伸に1個でもタイトル取ってもらいたい。そのチャンスがあるのがこのホームランです。バッターは3番高橋。昨日のゲームでホームランを含むマルチ安打を記録しています。2アウトになっています。落ちる、落ちる、よし杉よし浦、そしてキャッチャーは中村。このバッテリーをジャイアンツ打線がどう攻略していくか。完全に詰まったこれで3試合連続安打。まあ1回の表にヒット1本打っとくと、あとあと気持ちがすごく楽です。4番バッター阿部、ヒットでランナーを1塁に置いています。今日の先発ピッチャーは杉浦、ここまで6勝をマークしています。この球は外れています。低めの変化球は外れました。次が4球目、ストライクを取ってこれで追い込んだ。さあ阿部はどう平行か。カウント、これでフルカウント。もうここは逃げずに勝負球で行った方がいいですね。引っ張った、一塁送球します。一塁アウト、スリーアウトです。ジャイアンツ1回の表は0点ですね。西さん、やはり強いチーム。山田が打席に入ります。相手を0点に抑えて、これから1回の裏に移ります。打ちました。ここはフライになっています。阿部が抑えています。ワンアウト。ヤクルトに先制許してますけど、高橋由伸はチャンスで打順が回ってきた。さあそしてバッターボックスには高橋が入ります。ちょっと注意が必要なバッターですね。さあ2アウトにはなりましたが、まだピンチは出していません。まあこのままの点差で回を追われるように引き続き集中してほしいですね。なるほど、そうですよね。わあ、もったいないな今のボールは。小宮山さん、長打を防ぐにはどういった配球をすべきでしょうか。低めにボールを集めるというのがやっぱり一番有効になると思いますね。なるほど、そういった配球を要求してくるでしょうか。ファウルです。ボール球でしたね。バッターの高橋、今シーズンの得点圏打率は3割。これ完全なボールだ。ここでフォアボールを与えました。2アウトながら、さあ2アウト満塁。阿部はどうか。まずは変化球から入りました。右に切れてファウル。ここは長打を打たれないように気をつけたいですね。そうですね。アウトコース、これは見送ってボールです。もう1球アウトローへ。2-2、絶対ストライクゾーンで勝負してくる。強い当たり、セカンドの右、抑えた。1塁アウトで3アウト。さあ先ほどのシーン、ストレートかな、リプレイでご覧いただきましょう。いいとこに守ってたセカンドがね。さあスワローズ、ここで長打力のあるバッターを迎えています。同点のチャンスで高橋の勝負。ホームランも警戒しないといけないバッターですね。なるほど、そうですね。まあそしてこういう展開で乗せたくないバッターが相手なんで、ここでしっかり抑えておくのが大事ですね。低め外れました。それからの第4球、外れてますか。なんと外れてくれた。そうですね、3ボールになりました。わあ、これは打ち上げた。落ちるな。この打球はフライになっています。掴んで3アウト。同点は許しませんでした。これが先ほどのプレーになります。ご覧いただきましょう。出しに戻されましたね。まあそして次は警戒すべきバッターかな。配球には十分注意が必要だと思いますね。そうですね。さあ気をつけていきたい。高橋がバッターボックスです。逆転のチャンス。154キロのストレート。いいコースですが外れています。さあ2球目は何か。ナックルカーブ。これはちょっと打ちづらいボールですね。
サイド際どいところストライクを取ります。抜けろ、二塁へ送球、二塁フォースアウト、サードランナーがホームに帰っていきました。ジャイアンツ勝ち越し。まあ打点を上げたという部分でよしとしましょう。今度は逆にピンチ、しっかりつなげてきましたね。ツーアウトランナー3塁1塁、ツーストライクから7番の田中が入っています。これは抑えるね、長野が抑えました。掴んでスリーアウト、同点は許しませんでした。先ほどのシーンリプレイで、さあ最後ツーアウトランナー2塁、一打同点かという場面ですけど、2アウトまでヤクルトを追い込んでます。つながらなかったですね、まあ、まだチャンスは続いていますんで、ね、なんとか、これはここは打ち上げています。セカンドキャンパス、最後は内野フライ掴んで井端が抑えて3アウト、これで3アウト、試合終了です。一打同点のチャンスでしたが追いつくことはできませんでした。ヤクルトスワローズ痛い敗戦となってしまいました。はい、というわけでヤクルトとの3連戦は、まあ、3立てをぶちかましたという試合になりました。10ゲーム差まで開きましたか、ジャイアンツの2位カープは。この調子でね、頑張っていきたいと思いますが、次回はですね、2位カープとの直接対決ですね。まあ、ゲーム差が10あるので、まあ、直接対決といってもそこまでの緊張感はないんですが、しっかりとプレーしていきたいと思いますので、応援よろしくお願いします。というわけで、今回はここまで。